象庁は石川県輪島市、珠洲市、能登町に対して大雨特別警報を発表しました。これまでに経験したことのないような重大な危険が差し迫った状況にあります。すでに何らかの災害が発生している可能性が高く、直ちに身の安全の確保が必要です。命を守るための最大級の警戒をするようにしてください。命を守るための最大級の警戒をしてください。屋外の避難場所への避難がかえって危険な場合は、少しでも崖や沢から離れた建物や浸水しにくい高い場所に移動するなど、身の安全を確保してください。